せいたしました。ただいまより本日の第1試合を開始いたします。まずはじめに青コーナーより地獄谷パンタ超人のビーグルの入場です。現在ですね、本田選手の私と勝山田さあやってまいりました。左手に桶を持って登場、こちらが地獄谷温泉郷からやってまいりました地区のお母さんでございます。さあ今ゆっくりと地獄谷温泉が降りているです。コーナーよりグレート無茶虎一郎組の入場です。勝者にプレゼントされておりましたが、その今年のカレンダーを大盤振る舞いプレゼントしております。まだ使えますからね、このカレンダーね。欲しい方はぜひ取りに来てくださいね。なんだったら5年後にもう一回使えますからね、月曜か曜日一緒なんで。森本人気、森本人気だ。さすが森本。森本大人気。家の数だけファンがいた。わ、すごいな。ありがとうございます。すみません。明日は梅田でやってますんでね、今日もらいそびれた方は梅田に来ていただければ。明日上田のイオンですよ。今日の夜は SBC のラジオですよ。まあ、それでもブロックのチャイナリーグイン。トライスのマッチキング揃いました。お待たせいたしました。ただいまより戸倉祭りセミファイナルマッチ30分一本勝負を開始いたします。青コーナー暴走超特急
長寿記のピ同じく青コーナー源泉かけ流し僕らのみんなの世界の D&D ご存知地獄谷ポンタこのパートナーですよ、決まった。赤コーナー合言葉は山川豊か虎一郎豊かなものを体で表しましたからね、今ね。同じく赤コーナーシンボルオブ新州プロレスメタボリックヒーローグレートブーチャーレフェリーカルーセルバッキーこの辺は深く考えて大丈夫です。はい、ちゃんと脱がしてあげてください。お、今ちょっとベルト一発切れが始まるから今ちょっと見てよ。特に何もなかったですね、お酒をたしなんでるでしょうか。さあレフェリーチェックが行われております。虎一郎本日パンツ履いてませんね。暑いですからね。T シャツだけですね。さあセミファイナルマッチスタートいたします。多分お客さんのしたいのは今がマックスです。あとはかかるだけ。本当お子さんね、昨日のことを絵日記に書いておけばよかったなんてことがないようにしないと思いますけどね。さあガッチリと決まった両者。絵日記に書いていただきたいですね。あとは出て帰ってきます。上から飛んでいく。ポンタがラリアットをかわしてくる。さあドラっていく。思わずが少しポール。これツルツルのリングがですね、非常に熱せられて暑いんですね。暑いですよ。車がね、夏の日に置いといたら外暑いぐらいです。さああと足をすくった。車に持った。さあここは飛び越えて。飛び越えた。ある意味の形と。グレートムシは100キロ超えてますけどね。超える。まだ行くか。これは強烈。大丈夫でしょうか、グレートムシは。2点しかいませんでしたね。さあ地獄でに取ったな。あ、ここは今がチャンスだと。手拍子を要求する。エプロンサイド。トップさあ、に。乗った。さあここから。いやこれは猿も木から落ちるといったところでしょうか。まあ地獄団日本田の方はもう使い道がないんでいいんですけどね。知らないけど、子供の日だから詳しくちょっと。子供の日ですからね。さあ、ここは力比べに行こうというところですがっつりと組み合って、ここは悪いやつだ。頭が違うんだぞと。頭がバカだということでしょうか。腕をひねり上げる。前足ですね。失礼いたしました。前足でした。ここがトバイクローが。うまい。後ろに取る。ここは綺麗に取っていきますね。バックエルボーで、ここはポンタ選手。ネットロックから。最初入れないです。顔がだいぶグリアってなってますけど大丈夫でしょうか。これがしかしそのトラジオもロープの力を利用しましてポンタを飛ばしていくで帰ってきたから。ポンタがまたしても攻撃を狙っていく。帰ってきたところをドロップキック。さあカウンターする。すごいです。あんな動きできるんですね。トラって結構動けるんですね。屋根より高いドロップキックでしたよ。さあまあそして超重機のピ入ってきた。さあぶつかり合う。これはお互い倒れないぞ。リング中央激しい音が。さあそして両者ともにありがとう。さあ行くぞ。気合が入った。
かしい。打ってないって。打ってないよ。避けるものがない。どっちが打とうよ。何度も打っていないんだよと。大技ブレンバスターで投げるぞと。さあ気合を入れてブレーン。あ、これは耐えた。あ、逆に投げ返せない。あ、投げれない。ここも投げれない。投げれない。投げれない。おかしいおかしい。どっちも踏ん張ってないから。どっちか投げようとした。あ、そして、場外乱闘。お客さん、お気をつけください。カメラ。お気をつけください。ポンタトライチローも、私ポンタトライチローの方実況したいと思いますよ。お気をつけください。もうすでにカメラに収まっております。さあ、収まっております。取りっぱなしはダメですよ。必ず SNS にトライチローが猿に噛みついてる。あーと。さあ、そしてチョップしてくれ。ポンタにチョップしてくれと。子供たちチョップしてくれと。しっかり取ってくれ。しっかり取ってくれ。さあ子供たちのチョップがポンタに打たれると非常にですね、ポンタ選手も喜ぶと思います。さあ、どんどんといきますね。さあ、子供たちですから。先ほど、さあ、4人合わさりました。写真を撮ってあげてください。SNS にアップしてください。写真撮影だとなんか子供たちがカレンダーを構えましたね。そうですね。実況も面白かったと書いてください。そうですね。私セカンド篠塚って言います。私バイクのですよ。さあ、リングの上は地獄だけポンタ、そしてグレートのチャー。ここは回すこと。さあ出ますか。大和さん、ジャイアントスイングでしょうか。さあこれいきますね。さあ手拍子ある。これいきますよ。さあ1回で2回3回4回。もうギブアップですね。あー、目が回りましたね。グレートのじゃ目が回ってしまいました。早いですね。どっちがダメージ食らってるんでしょうか。よくわからないです。どっちもフラフラしてますけど。さあ大学戦場。あ、これうまく受けた。さあポンタがチョップ一発、2発3発と打ち込む。よっしゃ行くぞ。さあ自分から行って、何逆さになって。さあそして分かったよと。あ、グレート無茶も付き合ってる。すごいですね。上司にしたいレスラー第1位ですね。これは私たちが逆さなんですかね。あ、そういうこと。さあ、あとここで距離を分けた。地獄団にポンタがおーっと中にカウントは2。100キロ超えてる人にね、上に乗られるだけでも辛いですよ。さあ、これ上を取ったのはグレート無茶だ。リング中央でポンタ選手どういう返し技を見せるか。ここは飛びた。いやありますね。さあそして右腕を掴んだら、それはポンタ選手がさあシャッターチャンス。さあいいですね。5月の青空と地獄谷ポンタ。さあ、猿の綱渡りでございます。いい写真撮れそうだ。これをお見合い写真にしましょう、ポンタさん。これはいいですよ。猿の好物、栄養補給のバナナでございます。ただですね、リング上は飲食禁止でございます。さあ、こっちのコーナーとうるさいと。さあ、レフリーにバナナを投げつける暴挙。おめえうるせえよと。自分の投げたバナナの側で滑った。ゲームみたいな。お前はマリオカートか。すごいですね。宿場の小学生は学校で落ちろの授業があるかのような吠え方でしたけども、あった。さあ、ちょっとこれはなんかふわふわしてますね。ポフンとしちゃって、
毛がねモフモフしてて全然効かないんですね。パチンといきたいですけど、トラ選手、耳打ちしてますね。耳そこじゃない、耳上。なんか作戦を言ってますね。口に向かって喋ってましたけどね。ダメだって、子供がいっぱい見てるからカメラ閉まって。ダメだって、ダメだ、トラ早く手を皮むけた。ちょっと脱皮しただけですよ。危なかったですね。危なかったです。爪縛ってください。手逆大丈夫ですか。いや、トライチローはトライチローという生き物ですからね。エプロンの中でなんかもぞもぞしてるだけですからね。堂々とやらない。濡れた手でね、手袋をはめるとすごくつけづらいんですけど、別にあれが手袋だって私が言ってるわけじゃなくてですね。汗かくとなかなかね、辛いっていう。何事もなかったかのように。何事もなかったんですよ。さあ、挑発にと、あれはなんだからだ。目つぶし。私も見ちゃった。トライチロー目が充血しております。さあ、頭蓋骨がきしむほどのフェイスロック。大丈夫でしょうか。締めすぎじゃないですか。左すぎ。お金持ちの玄関マット。お金持ちのうちにいますね、こんな。キャメルクラップ、背骨が真っ二つに割れて折れています。ガラケーのようだ。うつ伏せになってますね。これうつ伏せですからね。ホールはそうですね。顔が下向いてますから、これうつ伏せです。これはカウントされないと。そこで確認するんじゃない。仰向けにして背中をつけてホール。さあカウンター。2生きてましたね。よかったです。よかったです。さあ、そしてコーナーからさあトライチローがここはくるっと回って中国ダニポンがうまく投げ倒していった。さあうまくよけたトライチローがヘッドバット。さあここでぐるっと無茶だ。ありがとう。さあキノピーもありがとう。さあバッタと投げ飛ばす。さあこれ首投げ。さあキノピーも待ってましたと首投げ。マスク。あれキノピーマスク取れてるってマスク。マスク。これはお前マスクマンなのか。何どうしたの。もうイヤホンとか言ってるけど大丈夫。おじさんだと思ったらお姉さんだったね。形知れてたけど、お姉さんだったの。お姉さん。さあ、一人孤立したポンタ選手が。さあここはこれは反則ですね。これはいけません。ゴム鉄球、重さ5キロの鉄球がカウント4で離してきました。プロレスはですね、カウント5以内に離せばセーフとなっております。さあ、そしてあ興味を持って子供たちに引いてくれと。しかも良い子たちに。鉄球、ゴムは危ないからね。ゴムは危ないから捕まってね。鉄の玉だけ掴んでね。危ねえよ。でも背中に当たりましたね。うまい。一回曲がってる。すごいですよ。子供たちからもう一回コールが出ましたね。親の教育がなってますよね。ゴールデンウィークどこにも連れてってもらえなかった子供たちの怨念が今。そうですね。これすごいですね。お前たちのせいで俺らはこんな育ち方をしたぞと言わんばかりに。良いとしましたね。そして向こうではトライチロー選手が。トライチローもやってますよ。さあ、そして3、2、1どうぞと。さあ、キノピーファンですか、離さないのは。ゴムの部分持っちゃうとね、そうですね、威力がなくなっちゃうんでね、ボールだけ持ってね。直接ですね。トライチロー。そりゃそうですよね。
さあリング上では本田選手がくれるんだ。ここは鍵付きの指導でくれたと。さあ藤田フィニッシュ。さあフィニッシュ宣言。グレートムチャが飛ぶのかグレートムチャ。あー、いけムチャいけ。ちょっと遠いか。ちょっと遠い。大丈夫、バレてない。まだバレてない。まだ近場の人いけるいける。近場の人たち意外と気づかない。まだ気づいてないから。近い。その辺。うまく位置も合わせてる。さあ飛ぶ。15分23秒。勝者